こんばんは。今回は石キロハザをね使ってみたみたいな動画をやっていこうかなと思います。まあ、感想とかに関しては試合中喋ろうかなと思うんで、とりあえず仕上げどうぞ。まあ今回の中では一番の当たり枠かなとは思いますね。で、あ、相手に春がね、まあ対策枠としていいかなとは思いますね。やっぱ前に出れないっていうのもありますし、ジャストもとりあえず打つこともないのでね、あのキャラは。カクジャスキャラにはこのキャラめっぽう強いんですけど、まあ逆にカクジャスとか打たないキャラに関してはまあ普通なんでね。あとストーム向こうとかも持ってるじゃないですか、このキャラなので。まあそういう点が相性いいですよね。ちょっと前でか、あーそっか忘れてた、そんなん持ってましたね。あとこの雷も効いちゃうのでね、ギミック向こう持ってるのがやっぱあれなとこですね。なのでスマ向こうとか、まあ自分今回ニノにしてますけど、まあ、そこら辺はしないとこうなりますこうなります。はい、なのでまあ相手がでもあれフォアで取らなければ SS 貯めることもできるので、よいしょ、それでこうやってねパスすることもできるんで、まあ、そこは偉いですかね。で逆にフォアを触ってくれればもう勝ちって言ってもいいんじゃないかなと思います。入れ番するようになるので弾がね、比喩性が。もうそしたらもう相手弾取れないんでね。はいはいはい、飛燕飛んできまして、でドロップ、比喩性をまあドロップで打てるのは偉いですよね。あ、やべ、そっか、SS 打てないのか。前からハヤブサ打てないのはちょっと嫌ですね。ちょっと打ち方、今、しれっとミスってんな。はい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 。ほ、あー、ちょっと待って。ほっ。ロブもダメか。やっぱ見切り持ってるからな。見切り封印とかを相手につけることができないので、まあ、そこがやっぱアマトとの差別化ポイントですよね。アマタはやっぱ見切り封印があってこその性能だったりするので、やっぱ春はきついかなちょっと攻めに行けないし、この雷もきついので、春は相性悪いですね。まあまああともう少しで SS 溜まりますけど、溜まったところで感がな。おっ、はい、ラッキー、それはでかいですね。ただあともう少しで多分 SS も溜まると思うので、 SS を警戒しなきゃ。だからこの後のこの雷、ここ怖い。あ、雷降ってこない、あれ、あ、ダメージに、そっか、別にここで飛んでくるわけでもないけどきつい。春はちょっと無理っすね。はいはいはい、春アナゼラムですか。なるほどね。なんかね、使っていくうちにちょっといろいろ分かってくるわけなんですけど、シルビアもまあ一番安定っちゃ安定なんですけど、ヘリオとかもまあ強そうではあるかなーとか思いました、使ってみてね。ハヤブサ強くなるのもあるし、なんか直線が出るときあるけど、あれなんだろう条件わかんないけど、あれとかが出たときとか、まあ、直線ではやっぱヘリオとかが一番顕著にね差が出やすいので、はいはい、うわーっとこれ雷がな、やっぱどうしてもきついですよね。ラムですか。ラムもきつそうではあるな、イロハは普通にどっちを選んでくれるかによるんですけど、ちょスタミナがな、スタミナ持ちもちょっと悪いっすねこのキャラ。はい、どっち選びますか。お、フォア選んでくれた。じゃあこれ入れ番でワンチャンいけるかもしんないな。危ない危ない。お、はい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 、ちょっとこれ前で取りますか。はいはいはい、ここで張って、これボレーかな。 OK、 ボレーで決めて、このままいきますか。お、はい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 、じゃこれ多分前で打てるよね。 OK、 いいっすね。特殊ショットだから前で取れるっていうのは強みの一つと。はいはいはい、どうします、ラムで来る、自分もこのまま行きますか。 SS がどれぐらい溜まってるフラグ立てた瞬間に来るっていうな。まあやっぱあれ、さっきの試合でも話しましたっけ、やっぱアマタと違ってマイポイントマイポイントそのリセットされるのが煩わしいですね。この星花火までの、星花火じゃないか、飛雄星か、飛雄星までのカウントが毎回リセットされるのが大変ではありますね。
打球家族もね、今流行りの持ってるんで、普通に使いやすさはありますね。刺されば強いけど、刺さなければまあそこそこっていう感じですかね。まあやっぱこのキャラの強みっていうのは、まあもちろんフォアで触ったら死ぬっていうところもあるんですけど、やっぱ格ジャスキャラに強いってところですよね。もうおかげでなんかイチカとかさ、花嫁イツキとかさ、そこら辺がもういなくなりましたから本当に勝率落ちたんじゃないんかな。とりあえずじゃあここでとりあえず料理を回収しといて、でちょっとイロハ行きますか、はい。まあでもやっぱ初手から星花火じゃねえ、飛雨星打てるってのはまあ普通に考えて強いですよね。ほでこれもドロップで決まる、はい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 。でダメージ痛いな、後継じゃ結構ダメージ入りますね。40とか入ってる、まあ、痛え。はい、 SS いきます。お、壊れ取ってくれたけど、ちょっと待って、はいはいはい、まあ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 、しょうがないしょうがない。どうする、あ、おお、後継者で来るんだ、はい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 。ほっ、ドロップこの入れ歯やっぱ強いな。はいはいはい、交代する、ルミエか、はいはいはい。ギミックはやっぱねきついっすね。おお、でかっ、アウトじゃん。じゃあギミック打ってくるならこっち行きますか。あー、後継者もしょうがない、とりあえず貯めたいですね。おお、やばい、スペシャル飛んでくるねそれはきついな。ただあともう少しで溜まりますね。本当はね、相手がバックで触ってくれればすぐに展開もできるんですけど、ちょっと、はい、行くで、よいしょ、これでギミック、ちょっと待って、ちょっと待って、はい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 、まあ、いや、これでギミック無効を渡すことができるので、これでイロハで勝てるようになるんじゃないかなと。あー、ちょっと待って、あれかと思った、なんかスピンでさ、あれになるやつ。あ、待って、これ、もしかして料理消えたりする？あら、料理消えた、ちょっと待って。料理消えちゃったんだけど、はい。まあ試合中にも言ったんですけど、まあ相手がフォア触った時の異常な攻撃性能もまあ強いは強いんですけど、まあやっぱそれは防ぎようがあるので、どっちかっていうと、まあ、後継者とか、まあ、イチカとかそういう格ジャスキャラをハードコートデキンにしたのが強いんじゃないかなとは思いますね。まあじゃあ詳しいことは速攻時で喋ろうと思ってるんで、今回こんな感じで終わります。ここまでありがとうございました。お疲れ様です。